こんにちは、木下ゆうかです。今日はね、じゃん、モスバーガーでいろいろと買ってきました。で、今回ですね、私実は今期間限定で販売されている肉肉肉バーガーを注文したかったんですけど、これがですね、店舗でしか食べられないとのことでテイクアウトができないそうです。なのでですね、肉肉肉バーガー、肉肉肉バーガー、肉肉肉バーガーに使われている具材のバーガーを買ってきました。何買ったかっていうと、ハンバーガー、焼肉ライスバーガー、照り焼きチキンをちょっと買い間違えちゃって、照り焼きバーガーを買ったのかな。うん、そうですね。まあだからチキンはバラエティバッグに入ってるモスチキンがあるから、まあいいかなって思います。はい。ちょっと何がいいのかよくわかんないんですけどね。で、他にもですね、激辛モスバーガー、ダブルアボカドサラダバーガー、スパイシーダブルアボカドチリチーズバーガー、で、今回期間限定販売の玄米フレークのアサイーと玄米フレークのマンゴー、で、バラエティパックのシー、ポテトの L が2つと、オニオンフライ1つと、モスチキンが2つ分入ってます。期間限定販売のドリンク、レモンジンジャーエールです。なんか、響きからしておいしそうですね。で、玄米フレークシェイクは冷凍庫に冷やしておきます。じゃちょっと肉肉肉バーガーに入ってるものをお皿にのせましょう。はい、じゃあお皿にね、一応集結させてみました。ハンバーガー、照り焼きバーガー、チキン、焼肉ライスバーガーですね。ただバーガー3つとチキンを1つ食べたかっただけみたいになってますね。はい、まあいただきます。ちょっと久しぶりに焼肉ライスバーガー、肉肉肉バーガーって食べてみたかったな。うん、うん、でも今ちょっと肉の噛みどころが悪くて具材の肉の大半を食べちゃいました。でもこれライスバーガーってね、この焼いてるご飯だけで結構美味しかったりする。でもはや焼きおにぎりですね。ジンジャーレモンめっちゃ美味しいです。キリッと爽やかです。で、モスチキンです。うん、モスチキンの衣はカリカリですね。こちらがですね、トッピングポテトのチリチーズです。めっちゃ美味しそうですよね。大変選挙がはい、美味しそうです。うん、ちょっとピリッと辛いけど美味しいタコスの味です。これは照り焼きチキンの間違えて買ってきた照り焼きバーガーです。もうなんか自分が何がしたかったのかはよくわからないですね。うん、でも美味しい。ピクニックバーガーってモスってさ、バンズも美味しいのにもったいないですよね。うん、おいしい。照り焼きソース最高です。最後はね、モスの普通のハンバーガーです。うん、普通のハンバーガーもね、シンプルだけど美味しいですね。うん、肉肉肉バーガーが食べられない悲しみから生まれた私の肉肉肉プレート完食です。この肉肉肉バーガーがね、850円だったんですけど、私の肉肉肉プレートは円で作れます。ここに後で調べて載せときます。肉肉肉バーガーのカロリーは584キロカロリーだけど、肉肉肉プレートのキロカロリーはこちらです。はい満足しました。次はこちらです。ダブルアボカドサラダバーガー、5種の野菜とレモンのソースです。はい、お肉も野菜も超たっぷりです。分厚い。うん、あ、レモンソースがよく効いてますね。あれ、ジューシーなお肉にレモンソースがかかってさっぱりとしてくれてます。こちらはダブルアボカドチリチーズバーガーです。
もういろいろ詰め込んだ感じですね。ダブルってね、食べ応えがあっていいですよね。で、こちらがトッピングポテトの塩キャラメル味です。アボカドがクリーミーでいいですね。みずみずしいトマトと合わさって最高ですね。キャラメルソース美味しいですね。スイーツっぽいナッツのトッピングされてます。ひよこ豆が入っておって、チリソースはちょっとスパイシーな感じですね。最後は激辛モスバーガーチーズ入りです。もうね、赤いソースがめっちゃ辛そうです。モスの激辛はどれぐらいなんでしょうね。これでも数量限定らしいですよ。ソースがね、結構辛い。ずっとヒリヒリしますね。私結構もう本当にいろいろ辛いのを、もっと辛いの食べたけ、十分辛いんやけど、あれよりかは辛くないなーとかいろいろ考えちゃいますね。でも結構辛いですね、これ。でも辛いの苦手な人はダメだと思う。唇が痛いもん。ほんとこれ結構辛いですね。辛いの苦手な人は絶対食べられない。もう私苦手じゃなくなった。さすがモスですね。結構激辛なんやけど、その中でも旨味がちゃんとあります。バンズとかパティが美味しいけかな。あーでも結構辛い。ほんと唇は結構ヒリヒリする。なんか今日ポテトを大量に食べた気がするな。シェイクと一緒に食べよう。はい、玄米フレークシェイクのマンゴーとアサイです。これはアサイです。じゃあまずはアサイから。アサイの味ってさ、アサイの味ですよね。これなんでフルーツに似とるって言うんだろう。アサイの味だな。フレークシェイクはね、美味しいですよね。こっちはマンゴーですね。マンゴーがね、ジューシーですね。で、果肉も入っとってとっても美味しい。最後のニオンリングいただきます。ごちそうさまでした。モスバーガーの期間限定メニューとっても美味しかったです。肉肉肉バーガー食べれなかったのがちょっと残念でしたね。でも肉肉肉プレートを私は作りました。肉肉肉プレートバンズ付きですね。ただのバーガーやないかって。今回の玄米フレークシェイクも美味しかったですね。玄米フレークシェイクはね、コーンフレークが玄米なところがいいんですよね。ハードな食感でシェイクと合わせるとすごく美味しいですね。でバーガーもね、アボカドが入ったやつがいろいろ出とってすごく美味しかったです。あとですね、ハニーレモンジンジャーエールもね、すっきり爽やかな感じで良かったですね。夏っぽい、夏に良さそう。とっても美味しいので、ぜひぜひ皆さんも食べてみてはいかがでしょうか。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひお願いします。バイバーイ。